で2パターンあって、2パターンある。これライトセーバーをピンってするあ、声がね。音。はい。でこれめっちゃ冷えてます。どれぐらいで冷えますか？これはちょっと時間までわかんないんですけど、一応保冷温度は10度プラスマイナス3度で。あ、これ男性嬉しいと思う。これだけ冷えてないの許せないもんね。でさっきのスーハーが。ちょっともう一回やってもらっていいですかね。スーハーいいですね。これがライトセーバーで。ライトセーバーで、次がマスカラ呼吸。